部分を表現にこうできたらいいなっていうことなんですね。ただね、付け加えたいのは終身雇用でもいいと思うんですよね。きっと会社の中ではみんな誰もが働く場所って本当あるんですよ。でも一回上げたらその人をどこに持って行っても馬車が合わなくなるから困ってるんですよ。あのウェンジは新刊誌の中の雑誌だと思うんだ。ああ、小冊子ありますよね、確かにね。違うか、はい、ちょっと邪魔な発言は今邪魔な若新さん、あの岸田おろしなんて言葉も出てきてますけど、どうなんですか。岸田さんって超低空飛行なんだけどギリギリ落ちないっていうのがせいで、おろすにもおろす力がいる必要じゃないですか。普通の自民党だったらもうポスト政権ってのが大体固まっていて、自民党って今の政権より次の政権内閣がしっかり準備をしてて交代していくことで良くなったと思うんですけど、自民党ポストっていうのがやっぱないんですよね。そして野党も特に第一党立憲民主もいないので、もう超低空飛行が続いてしまうって国民にとっても一番残念で、霞が関の中津町を見ていると、まだ岸田卸しまで来てなくて、そのギリギリの段階で止まっている感じではありますね。ずっと中津にゆっくりの球を投げ続けて、この中津がいつまで続くのかっていうのが、まさに、はい。では続いてまいります。旧統一教会が100億円を出すと提案した会見を受け、鈴木エイトさんが徹底取材。教団の莫大な財産が明らかに。新宿5丁目のすぐ裏になって、コルチーフとパック調になりますね。はい、
歌舞伎町のところに、この近くに、はい、資産を非公開にしている実態が謎に包まれている旧統一教会。しかし毎日新聞の取材によると、教団は全国に少なくとも土地99箇所、建物91棟の所有権を持っていることが判明。なんて土地だけで探す土地価格は87億円超え。推定1億円超えの土地は22箇所あるといい、ひでみによく登場する渋谷本部の土地は推定およそ8億4000万円、研修施設を建設していた浜の土地はおよそ6億7000万円、千葉県浦安市の土地は5億4000万円。そして歌舞伎町からほど近いこちらの教団施設が入った土地は推定およそ4億1000万円。世界銀行であるこの先、関東西陣天使待ち伏せエリアに注意してください。すべ、はい、まあ、て教団関係団体がここに入っていることになります。全国に あれなんですよ、ここでいろいろなシンポジウムとかが開かれていて、ここも統一教会宗教法人の所有物になっているので、財産保全であるとか解散命令が確定したときに、ここも清算対象になります。さらに渋谷の本部に行ってみると、このすぐ裏の建物もですね、土地と建物両方とも、統一教会家庭連合は所有者だということが分かりましたね。はい、まあ、このさらに細い路地があると、こちらが教団の駐車場の入り口になるんですが、線も巻いてたんですけど、侵害するんじゃないかって声もあるんですけど、私はあの財産権 の範囲の中でこの制度を作ることは十分に可能だと思ってるんですね、はい、でもまあそもそも考えてみると、まあ、よくその都合が悪くなると憲法違反でできないっていう声が政治家から来るじゃないですか、はい、でもまあ私から見るとね、こういうその旧統一教会っていう特定のまあ宗教団体に対して、まあ、特別の取り計らいをしたりとか、法律でまあやるべきことをやらなかったりっていうこと自体が、まさに特別の宗教団体を政治が優遇するという意味で、あの逆に政教分離違反にもなりかねない、そういう状況が続いてきたんじゃないかなと思ってます。そして菅野弁護士と同じく会見を受けて怒りをあらわにするのは、母親が1億8000万円を献金、現在損害賠償を求めて教団を訴えている中野さん。謝罪
して、元2世信者モルスコさん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。モルスコさんをお招きして話していきたいのがこちらです。旧統一教会100億円脱宣言、その狙いは。まずモルスコさん、教団の狙いどこにあるんでしょうか。はい、100億円は見せ場だと思うんです。これに隠れて、その裏に隠れて莫大な財産、仕立て物を隠そうという狙いがあると思います。で、そもそも100億円のキャッシュをもっと準備できる、これが宗教なのかという大きな疑問があると思います。店長さん、どう思いますか。はい、本来この会見はですね、田中文博会長が辞任をして謝罪をするという流れがあると思いますし、ただその教団内の弁護士などの強硬派の会見で謝罪をしてしまうと、今後の解散命令の審議に影響があるんじゃないかと、まあ、最後まで勝てるのか決めて、これが謝罪をすべきではないということで、お詫びをするけど謝罪じゃないと、なんか中途半端な会見だったと思います。教団の被害というのは、100億円では当然収まらないので、まあ、試算によると1200億円ぐらい必要じゃないかと言われているので、まあ、その辺含めてですね、これなんとか、財産保全に追われたいと、いろいろさっき出てきた所有している不動産、まだまだ他にもあるんですよ。そういうものの名義、所有権を関連団体に移してしまうようなことも、まあ、考えているんじゃないかというふうに思いますね。100億円という設定を金額にしたのはヤブヘビになったんですけども、それはやっぱり韓国の指令ですか。その東京側が日本の、まあ、論調も全部分かってるはずです、もう少し。なのに100億って足りないと分かりきったことなのに、はい、もちろん全て韓国の宗教法人からの指示で動いてるって流れですね。上位片隅の組織なので独自の判断ってできないはずですからね。うん、若新さんはここまで聞いていかがですか。いや、会見の100億円っていうのはもうすごい世間知らずな感じのなんか僕発言だと感じたんですけど、まあ、っていうのはなんか例えば窃盗でも詐欺でもいいですね、疑いがかかって逮捕されかけたり起訴されかけてるときに、いやいや、あ、でもお金あるんで、そう、お金預けるんで、これで困ったとか怒ってる人に払ってもらえませんかっていうことで、そういう逮捕や起訴を免れられないじゃないですか。うん、なんかその被害を、いや、もしそれがあったんだったら金でみたいなこと自体が世間の感覚は随分ずれてると思うんですけど、よほどやっぱりそこは社会の感覚とはみ出たところで存在している団体で、自信満々で言ってませんでした、60から100億円ぐらいみたいな、ね、それでなってますだけで、どういう感覚なんだろうなっていう。これ細野さん、教団側は何とかして解散命令を受けないようにしているのにやっぱり見てしまいますね。そうですね、裁判所から解散命令を受けないようなこう懸命なパフォーマンスをしているということですよね。それから今国会で、解散命令が確定するまでの間の教団の財産を保全するための法案が審議されてますから、なんとか韓国本部に送金できるように、もう最大限の努力をしますということに近いでしょうね。教会と近づいてきたのかみたいなんですね。そういう本当の原因を探っていく必要があると思うんですよね。で、例えば、まあ、政治活動をするとき選挙でですね、
公職選挙法でボランティアではないと選挙活動できないんですよ、うん、基本的には、はい、そうすると最初誰もつてがない人って手伝ってくれる人誰もいないと始まらないんですよ。そういうところにですねやはり入り込む口があるんじゃないかなと私は思います。選挙支援としてチラシのポスティングをしたりとかあらゆる活動がありました。秘書に誘われたこともあります。ただですねこれ大きな目線で見たときに国会議員が統一教会宗教のイベントに顔を出してお墨付きを与える、そしてそれによって信者たちは私たちの信じている統一教会が正しいことをやっているんだと間違った認識を持ってしまう、そして信仰心を高めてどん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 献金をしてしまう。教団はかなりの献金のブーストがあったと思うんですね。でその見返りとして教団は言いなりになっている信者たちを使って選挙活動を支援してきた。この票とお金の交換関係だったというのは2世として内部から見ていて本当におかしいなと思っていました。おっしゃる通りでして、いわゆる政治家、教団と関係を持ってきた政治家というのはですね、まあ、教団による、まあ、加害行為に間接的とはいえ、まあ、関わってきたことになるんですね。それをちゃんと反省した上で、しっかり被害者の回復、被害対象につながるような法整備が国会にも提出するのだと思います。そういうふうに言う言い方、これを話していくと、大変気になります。なので、まあ、政治もかなりやっぱり反省して、昨年法律制定して、信者の皆さんに寄付を、まあ、勧誘する場合はお前このままで地獄に落ちるぞと、寄付案を打った寄付はダメですよと、それから寄付させていただくときにあなたの自宅を売りなさいとか資産を売りなさいとか、それから借金をしなさいとか、そういった寄付はダメですよと禁止の法律を作りました。まあかなりやっぱりこの問題は永田町でも本当にこう反省して、まあ、岸田さんなんか、まあ、大津さんなんかその意味が不明瞭だということですけどね、岸田さんはもう関係を断つということでね、その辺の責任が足りないっていうことですね。足りないし、まあこれだから今の問題は要するに宗教2世の問題として考えると、統一教会の関係がずっとその政治と宗教の問題というのはね、これから広がっていく問題ではありますよね。そこをどうやって